場内のお客様にお知らせいたします。あと20分ほどいたしますと、今回の遊泳時間が終了となります。本日は非常に混み合っておりますので、更衣室が混み合うことが予測されます。早めの退場にご協力お願いいたします。